はい。というわけで皆さん、また改めまして、また、春日棚で、また掘りに行きましょう。どうされますか？そっか。あ、いけない。あ、そうだ。これ先やっちゃおう。拉致戦隊出撃するぞ。なんだ、何か策でもあるのか。砲雷撃戦用意。行きます。航空隊発艦始め。まあ、そうなるかな。負けないから。まあ、そうなるよな。まだこんなんじゃ沈まない。バカね、撃ってくれってこと？たかが上部兵装を少し失っただけよ。まだ機関部は大丈夫。次は直撃させる。はいですね。よーく狙って。よしよしよし。強さか。次は直撃させる。お子様言うな。司法、よーく狙って。手強い相手だった。私の計算通りだったわ。もちろん作戦結果の報告が入っている。補給か。ありがたいな。さあ、どんどん行きましょう。続いては。また手強い艦隊だな。用意。行きます。航空隊発艦始め。まだこんなんじゃまあ、しょうがない。進まない。強さか。次は直撃させる。やだ、もう飛行甲板とお尻が。バカね、撃ってくれってこと？もう許さない、許さないところ。たかが上部兵装を少し失っただけよ。やりますね。大丈夫。砲雷撃戦用意。お子様言うな。砲雷撃戦用意。硬いな。硬いな。仲間たちの敵だ。追撃する。3、あと1人。強さか。よしよしよし。次は直撃させる。お子様言うな。硬いね。司法、よーく狙って。こっちじゃない。負けないから。あ、残っちゃいましたね。髄核が硬いんだよ。私の計算通りだったわ。もちろん作戦結果の報告が入っている。補給か。一体何用か。あー、ガングートの艦隊か。砲雷撃戦用意。確かこれ午前中も戦ったな。サラの形お願いします。強さか。次は直撃させる。 T 字フリか。少し失っただけよ。まだ機関部は大丈夫。
四方よーく狙って。バカね、撃ってくれってこと？強さか。まだサラトガがまだいるから、お子様言うな。そっち次第。左舷砲台敵戦用意。負けないから。バカね、撃ってくれってこと？あれ、サラタガどうしちゃった？砲台撃戦用意。全然動きがなかったぞ。痛いったら。全然動きがないぞ、サラトガ。仲間たちの敵だ。追撃する。強さか。次は直撃させる。やりますね。私の計算ではこんなことありえない。お子様言うな。あと一人は潰んだ。あと一人潰したい。負けないからダメージコントロールを。ダメだったが。作戦結果の報告が入っている。補給か。なんだ、何か策でもあるのか。砲雷撃戦用意。サラの子たちお願いします。勝った。同行戦。強さか。次は直撃させる。バカね、撃ってくれってこと？四方よーく狙って。勝利に喜んでばかりもいられないな。勝って兜だな。作戦結果の報告が入っている。補給か。一体何用か。練習最後です。練習最後。練習巡洋艦か。歌詞が持ってないんだよな。砲雷撃戦用意。サラの子たちお願いします。強さか。次は直撃させる。左舷砲雷撃戦はい、オッケー。用意。勝利に喜んでばかりもいられないな。勝って兜なんて。作戦結果の報告が入っている。補給か。ありがたいな。さて、お待たせいたしました。お待たせっぽい。駆逐艦夕立出撃よ。提督おめでとうございます。よろしくお願いいたします。了解いたしました。さて、行きましょう。こっちですね。お待たせっぽい。駆逐艦夕立出撃よ。ソロモンの悪夢見せてあげる。装甲艦隊は盾ではないわ。第二次攻撃隊発艦。皆さん、私の指示に従ってください。従ってください。アウトレンジで決めたよね。そうだね。そこに
だね。まず何から撃とうかしら。太陽航空隊発艦始め。よーし、見たか。これが新しい五光線の本当の力よ。さあどうだ。髄核には高温の女神がついていてくれるんだから。ここハグロちゃんよく出るよね。ソロモンの悪夢見せてあげる。太陽航空隊こっちじゃないんだよな。はじめ。ご期待に応えます。危ない危ない。おなじみ反抗戦。嵐をまず何から撃とうかしら。夜はそうだね。そこにいたでしょ。海が暗くて怖い。危ねえ危ね私が一番働いたということで。ソロモンの悪夢見せてあげる。装甲甲板は盾ではないわ。第二次攻撃隊発艦。あの熊ご期待に応えます。こっちじゃないんだよな。あえアウトレンジで決めたよね。危ない。装甲甲板は盾ではないわ。第二次攻撃隊発艦。よりどり緑っぽい。硬いね。話を夜はそうだね。怖いですね。そこにいたでしょ。まず何から撃とうかしら。暗くて怖い。よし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 。よーし、見たか。これが新しい。まあ次で反抗戦。髄核には高温の女神がついていてくれるんだから。反抗戦。まあ反抗戦でも別にあれなんだけど、できれば同行戦を取りたい。ソロモンの悪夢見せてあげる。まあでも太陽が蹴散らしてくれるでしょう。潜水艦は。さあやるわ。第601航空隊発艦始め。太陽航空隊発艦オッケー。ご期待に応え。さらにこいつが沈める。よし、同行戦。七面鳥ですって。冗談じゃないわ。第一次攻撃隊前期発艦。まあ同行戦取っちゃえばこっちのもんですよ。はい、勝利取りました。提督どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。竜雲型駆逐艦4番艦。あれ、長波っていたよな。艦隊が戻ってきたっぽい。あれ、長波さんがっていたな、なんか。あれ長波でしょ？うん。いた気がする。長波さがか。あ、いるわ。いたいた。お腹いっぱいっぽい。
提督、作戦成功しました。さすがです。よろしくお願いいたします。お待たせっぽい。長波さん出るんだ。出撃よ。あ、夕雲型。ソロモンの悪夢見せてあげる。皆さん、私の指示再接続に、従ってください。えアウトレンジで決めたよね。えよーし、見たか。これが新しい五光線の本当の力よ。髄核には幸運の女神がついていてくれるんだから。だなぁ。で、ここで潜水艦が来る。ソロモンの悪夢見せてあげる。夜はこっちじゃ、期待に応えます。こっちじゃないんだよな。無駄だなって怖い。よりどりみどりっぽい。太陽航空隊発艦始め。ほらね、そこにいたでしょ。私が一番働いたということですか。ソロモンの悪夢見せてあげる。あ、タイゲーちゃんが出たからね、昨日。さあ、やるわ。第601航空隊発艦始め。あのくま、ご期待に応えます。あと一人だっけ。七面鳥ですって。冗談じゃないわ。はい、オッケー。まあ、ここまで無償ですけどね。完全使用。よーし、見てか。これが新しい五光線の本当の力よ。髄核が育ちますね。これでやってみよう。潜水艦対策。潜水艦として。潜水艦対見せ策。てあげる。あ、やっぱり潜水艦来るね。さあ、やるわ。第601航空隊発艦始め。あらあらあら海が反光線。七面鳥です。怖い。冗談じゃないわ。あら嵐を太陽航空隊発艦始め。皆さん、私の指示に従ってください。従ってください。第一次攻撃隊前期発艦。あらよりどりみどりっぽい。あらあら第一次攻撃隊前期発艦。七面鳥ですって。冗談じゃないわ。あらあら夜は無駄だね。怖いですね。皆さん、私の指示に従ってください。ソロモンの悪夢見せてあげる。あらあらソロモンの悪夢見せてあはい、げる。野戦でなんとか頑張ってください。
よりどりみどりっぽいあら話を。オッケー。で、ひょろひょろで34を、はい、こっちこっち。私が一番働いたということですか？褒めていただいて、ありがとうございます。ガッサでした。艦隊が戻ってきたっぽい？ガッサか。お腹いっぱいっぽい。本当にちょっと嬉しいかも。提督、作戦成功しました。よろしくお願いいたします。了解いたしました。ほー。補給艦圧、補給艦圧をゲットできれば。補給艦が来ればいいんだけどね。お待たせっぽい。駆逐艦夕立出撃よ。だからあと3戦できる。ソロモンの悪夢見せてあげる。まあ補給艦次第。装甲艦隊は盾ではないわ。第二次攻撃隊発艦。皆さん、私の指示に従ってください。従ってください。アウトレンジで決めたよね。よーし、見てか。これが新しい五光線の本当の力よ。髄核には高温の女神がついていてくれるんだから。いや、中ちゃん、中ちゃんはちょっとね。ソロモンの悪夢見せてあげる。太陽航空隊発艦始め。こっちじゃないんだよな。まず何から打とうかしら。夜は皆さん、私の指示に従ってください。よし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 。怖い。私が一番働いたということですか？ソロモンの悪夢見せてあげる。さあ、やるわ。第601航空隊発艦始め。皆さん、私の指示に従ってください。従ってください。アウトレンジで決めたよね。装甲艦隊は盾ではないわ。第二次攻オッケ撃隊ー。発艦。育ちますね。提督、どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。
モンの悪夢見せてあげる。さあやるわ。第601航空隊発艦始め。夜は皆さん、私なんかちょっとしょっぱいな。あら、反抗戦。従ってください。アウトレンジで決めたよね。話を。第一次攻撃隊前期発艦。太陽航空隊発艦始め。そうだね、そこにいたでしょ。よりどり緑っぽい、よりどり緑っぽい。装甲甲板は盾ではないわ。第二次攻撃隊連長ですって。冗談じゃないわ。かゆ。すみません。提督、どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。またハグロさんか。艦隊が戻ってきたっぽい。お腹いっぱいっぽい。もうなんか乱獲し、みんな乱獲しすぎてもう枯れちゃったんじゃねえかな。ありがとうございます。まだまだ育ちますね、タイゲちゃん。春は気持ちいいっぽい。外に出かけたいっぽい。気持ちがワクワクするっぽい。提督、作戦を実施してください。さあ、素敵なパーティーしましょう。ソロモンの悪夢見せてあげる。さあやるわ。第601航空隊発艦始め。あのくまご期待に応えます。七面鳥ですって。冗談じゃないわ。よりどり緑っぽい。よーし見てか。これが新しい五光線の本当の力。ソロモンの悪夢見せてあげる。なるほど。ボスガス小諸だ。ボスガスはどうやら小諸の方だ。夜は皆さん、私の指示に従ってください。従ってください。暗くて怖い。よりどり緑っぽい。夜はそうだね、怖いですね。そこにいたでしょ。海が黒くて怖い。私が一番働いたということですか。なんか髄核のレベルがただ上がっていくだけだな。なんか全然レア感が出てこない。まあ、長波さんが出てきたけど。ソロモンの悪夢見せてあげる。さあやるわ。第601航空隊発艦始め。あのくまご期待に応えます。
七面鳥ですって。冗談じゃないわ。そうだね、そこにいたでしょ。夜は怖いですね。海が黒くて怖い。提督、どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。タンガー。多分資材借りちゃったんだと思う。あまりにも遅かったから。みんな乱獲しすぎじゃ。装甲艦隊若手ではないわ。第二次攻撃隊発艦。けどこの大砲はびくともしないわ。夜はあの熊お期待に応えます。また反抗戦かよ。七面鳥ですって。冗談じゃないわ。装甲艦隊若手ではないわ。第二次攻撃隊発艦。私の指示に従ってください。やりますね。私がここまで避難するなんて。誘惑を防いで。飛行甲板は大丈夫？夜はあら、話は可愛いですね。よりどりみどりっぽい？まず何から撃とうかしら。黒くて怖い。装甲艦隊若手ではないわ。第二次攻撃隊航空隊発艦。はじめ。話を。そうだね、そこにいたでしょ。ソロモンの悪夢見せてあげる。ソロモンの悪夢見せてあげる。さあ、野戦でどこまで行けるかどうかでしょうけい。ちょっと空母勢がちょっと破壊されちゃいましたね。提督、どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。ひえちゃんかい。艦隊が戻ってるかっぽい？お腹いっぱいっぽい。というわけで、疲れが出ちゃったんで、これバケツ出した方がいいのかね。13時間だもんな。まあ、私だってたまには怪我するし、航空燃料漏れには気をつけないと。スパシーバ。すみません。少し修繕させてくだ。ごはんごはん。お風呂は大好き。じゃあどうしましょうかね。提督、おめでとうございます。結局休暇は出なかったね。了解いたしました。と、ほー、何それ。新しい遊びっぽい？猛霊会か。猛霊会。あ、ちょっと待って。
まずは掃除。ありがとうございます。まだ伸びますね。うん。用意でよ。よ。なーに、これもビッグセブンの務め。気にするな。ブレイデン、気に入った。なるほどな。いい判断かもしれん。感謝しよう。従順、陽子、押してまいります。あれ。装備完走、感謝いたします。またズホか。ズホ。あ、髄核じゃねえや。あれ。はい、随伴もご一緒します。もちろん。銃弾総監、王位、出撃します。第11駆逐隊、吹雪、出撃します。雪風、いつでも出撃できます。ありがとうございます、司令官。これでまた頑張れます。いい関西機ですね。かわいいです。高速給油管とかに戻しちゃダメだからね。お弁当食べる？さあ、どうしようかな。パスタ法でも積んでみっかね。93式酸素魚雷って冷たくまあまあかな。GFC で積んでんな。じゃあどうしようかな。じゃあ、夕立はもう、夕立呼ぶか。お待たせっぽい。駆逐艦夕立、出撃よ。ぽい？ぽい？したい。でも、まあ、こいつは変わらないと。そして、ゆっかぜちゃん。水上電炭 12.7、そっか。じゃあ、あいつじゃなくてもいいか。ゆっかぜじゃなくてもいいか。こいつを持ってこよう。しぐれ、行くよ。
そっか。ありがとう。少し強くなれたみたいだ。酸素魚雷とか、積みたいかな。雨はいつか止むさ。じゃあこれでいってみましょう。世は出よう。なーに、これもビッグセブンの務め。気にするな。Enemy is in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。数は少なくても精鋭だから。私、砲雷撃戦って聞くと燃えちゃいます。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。こっちじゃない。あ、続け。さらに小西さんのこう追撃戦に移行します。行きます。海の木図となりなさいな。もう降参してください。残念だったね。残念だったね。よりどり緑っぽい。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。あ、そっか、ネルソンタッチできないか。やばい。ネルソンタッチはできないわ、これ。ベロオーナーか。前あるなら貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。Enemy is in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。さあ、やるわよ。攻撃隊、発艦。海の木図となりなさいな。ああ、反抗戦か。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。6号3空発艦始めてください。もう降参してください。93式酸素魚雷、マジやっちゃってよ。どうかしら。ここは譲れない。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。もう降参してください。6号3空発艦始めてください。93式酸素魚雷、よりどり緑っぽい。残念だったね。撃ちます。いや、戦しなくても大丈夫か。ベロオーナーか。前あるなら貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。ひゃっはEnemy is in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。あ、補給艦いいんじゃない。数は少なくても精鋭だから。補給艦いいんじゃない。これ賛成。悪くはない。海の木図となりなさいな。
どこさん。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。653空発艦始めてください。もう降参してください。93式サーシュギャラ残念だったね。よりどり緑っぽい。あとは上のル要は各艦がその責務を全うすることを期待する。もう降参してください。フラルか。うん。ベロオーナーか。前あるなら貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。艦隊戻ったぞ。よし、万全だ。生きるぞ。回収ありがとうございます。そういえば見つかったんだよね。まだまだ稼げる。あ、そうだ。たまにはちょっと音上げてみよっか。猛霊隊ですね。これですね。ネルソン級戦艦1番艦艦隊機関ネルソン出撃するぞ。各艦遅れるな。ついてこい。Enemies in sight。おのおの方、さあ始めるぞ。ちょっとボリュームでかすぎたかな。さあやるわよ。でかすぎるわこれ。海の目標となりなさいな。反抗戦。要は各艦がその責務をあったかい。あったかいの忘れちゃった。また順番変えるの忘れちゃった。まあいいや、頑張って。大一とね、卵焼き。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。コメントしてください。続け。はい余裕。はい余裕。はい余裕。決勝利。ズーコーの航空隊が活躍したの？やったー。で、こっち行きます。猛霊会ってどこだ？あ、ちょっとでかすぎたな。私、砲台撃戦できたら燃えちゃいます。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。653発艦始めてください。もう降参してください。93式サーシュギャラよりのよりのりでよ。ここは譲らない。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。はい、はい余裕。はい余裕。
はいよゆー。ベアの運命か。もうネルソン70だぞ。貴様の資金のおかげだな。だが悪くはない。チェック。なんかよくハグロ出んな、なんか今日は。ハグロちゃんよく出んな、なんか。わからんけど。エネミーズさあ、大縄のか。さあ、始めるぞ。数が少なくても精鋭だから。私、砲台撃戦的方。あ、任務であれ忘れてた。同行戦。要は各艦がその責務を全うすることを期待するからね。続け。もう怒ったわ。6号戦始めてください。もう交代してください。あ、でもここは、ここは譲れない。要は各艦がその責務を全うすることを期待してください。続け。艦隊追撃戦に移行します。行きます。やりますね。これ以上私にどうしろというのですか。海の木図となりなさいな。なんかちょっと苦戦してるぞ。まず何から撃とうかしら。ここは譲れない。海の木図となりなさいな。はい、次。各艦副中陣で敵のあと10だから要は各艦がその責務を全うすることを期待するぞ。続け。副従順にはできないんだよな。だってズホがいるからね。大一に変えれば、ベアの運命か。前あるなら貴様の資金のおかげだな。だが悪くはない。悪くはないとは。艦隊戻ったぞ。母校というならいつでもいいものだ。参ったね。よし、万全だ。生きるぞ。じゃあ、みよこさんが出てもらいがしても61おか。いただいてもいいのでしょうか。みゆきも北上さんと一緒だったら嬉しいのに。あと近代化回収できるやついねえかな。あいつがいたな。村雨パワーアップ。艦隊司令部より入電。よろしくお願いいたします。桜、この千葉はこの花をそう呼ぶのだね。白津。綺麗だが悲しい気持ちにもなる。花がね。ちょっともうちょっと下げよ提督、作戦を実施してください。う。というわけで、またもう一回。猛霊参戦。あ、間違えた。これでネルソンタッチができる。うん、用は出よう。何
ビッグセブンに勤め、気にするな。これで心なくネルソンたちが出てる。エネミーズのさあ、この物語。さあ、始めるぞ。数が少なくても精鋭だから。私、東大激戦って聞くと燃えちゃいます。反抗戦。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。653空発艦始めてください。93式サースあ、遅い。やってください。残念だったね。残念だったね。何から打とうかしら。はい、です、勝利。まあ余裕ですね。でもあと3周やるぞ。だってね、敵補給艦が出るってんだ。相囲ってんだ。エネミーズのさあ、おのおの方。さあ、始めるぞ。さあ、やるわよ。攻撃隊発艦。私、東大激戦って聞くとあら燃えちゃいます。 ?TG 有利。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。もうバカ、これじゃ戦いはっぽい。おいおい、ぽいぽい。艦隊追撃戦に移行します。行きます。93式サースギャラやっちゃってよ。もう交代してください。まずあ、でも、大丈夫かな？ネルソンタッチいけるかな？まあ、いけなかったら別にいいんだけ要はど。各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。この僕をここまで追い詰めるとはね。うわ、しぐれもかい。もう交代してください。93式サースギャラやっちゃってよ。653いや、ここで TG 有利は引いてほしくなかったな。まあでも中波だったらネルソンタッチいけるでしょう。てか大破してないのが救いだわ。随行の航空隊が活躍したの？やったー。低空母だって頑張れば活躍できるのよ。竜ターゲ。やってみましょう。服従でやってみましょエネミーズのさあ、おのおの方。さあ、始めるぞ。う。とりあえず補給艦だよ。補給艦。もうこいつを当てればいいんだよ、こいつを。あら？私、東大激戦って聞くとオッケー。反抗戦。ネルソンタッチ。1番、2番、行くぞ。もう一撃だ。うーん。これ以上私にどうしろというのですか。ハグロさんよりは精神的なダメージないっすね。始めてください。もう交代してください。海の木図となりなさいな。ここは譲れない。よりどりみどりっぽい。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。ただ魚雷発射艦がボロボロじゃない。もう交代してください。うわ93式サースギャラやっちゃってよ。よーし、艦隊追撃戦に移行します。まず何からやるかしら。残念だったね。ー。なんかしょっぱいなぁ。なんかしょっぱいことになってる。副中陣で敵の中央に突撃する。こっちじゃない。よいしょ。行くぞ。続け。もう交
したかったか。でも和球1個沈められたのは好材料ですね。ベーラオーナーか。マエル村、貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。まあそうなるよな。まあそうなるよな。戻ったぞ。ありゃ、しぐれちゃんが。生きるぞ。大一は出てもらう。いえ、私がいつも至らなくてごめんなさい。妙高さんもやってもらうな。私のようなものがお休みをいただいてもいいのでしょうか。まあ、ユーザーズホもな。そこは薄いからね。当たらなきゃいいのよ。まあ、そうなるわな。なんだ、ちょっと本格的に煮込むっぽい。じゃあ、しぐれちゃん、しぐれちゃん。じゃあね、じゃあ、しぐれちゃんをみんなに迷惑かけ対てさせといてと。作戦を実施してください。あと3隻なんだよな。桜、この地ではこの花をそう呼ぶのだな。なぜだ。綺麗だが悲しい気持ちにもなる。村雨、出ます。さあ、警戒を厳として行きましょうか。村雨、パワーアップ。いい感じ、いい感じ。来週の村雨にも期待してね。え ?CFC、ちょっと待って。ぽいぽい。春日長の時の、提督さんのためなら友達どんどん強くなれるっぽい。そうだった。村雨、パワーアップ。てっきり焦ったわ。パワーアップ。まだまだ稼げるぜ。まだまだいけるぜ。6th anniversary? すごいじゃないか。Congratulations! Congratulations. うん。世は出よう。なーに、これもビッグセブンの務め。気にするな。あれ多分村雨さん初登板じゃないかな。Enemies in sight. おのおの方。さあ、始めるぞ。さあ、やるわよ。攻撃隊、発艦。私、砲台撃戦って聞くと燃えちゃいます。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。よーし、艦隊追撃戦に移行します。よりどりみどり行きます。もう降参してください。やっぱり性能が違いますね。さしきさすげろ。やったよ。いい感じ。世は各艦がその責務を全うすることを期待する。いい感じ、いい感じ。いい感じ、いい感じ。ベーラオーナーか。マエル村、貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。そうだ、僕、イベントに向けて、なんだよ。誰だよ。アルミーか。Enemies in sight. おのおの方。さ
さあ始めるぞ。数は少なくとも精鋭だから。海のもくずとなりなさいな。あれ、まあ、反抗戦。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。危ねえ危ねえ。艦隊追撃戦に移行します。第一第二章行きます。戦車始めます。93式サースギャラよりのりのりでよ。やっちゃうからね。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。はい、オッケー。ヨが決めてくれた。うん。ベーロオーナーか。前うな貴様の資金のおかげだな。だが悪くはない。よく出ますね、なんか今日ハグロさん。なんかしつこいほどよく出るわ。まあ、妙高さんが大破したら今度ハグロさんで行ってみるか。ハグロさんも結構働いてもらってるんで。僕は優勢取れ。あら、反抗戦。ネルソンタッファツ。でもルキュー1個。おお。ぽい？いい感じ、いい感じですかね。全然ネルソンたちも勝つ。まだやれるっぽ。あとはルキューと補給艦だけなんだよ。俺らが倒さなければこいつなんだよ。こいつを倒さんと。なんかしょっぱい。ネルソンたちは2つ。ネルソンタッチ必要だったかな。ネルソンタッチ出てこなかったな。まあ出なくてもまあ勝てないことはないんだけどね。千代田さん。千代田さんか。ぽいぽいは、そっか。じゃあどうすっかな。ぽいぽいが、あぶくまさんがどいてくれない。あぶくまさんをどかさないと、先進めねえな。いい感じ、いい感じ。来週の村雨にも期待してね。提督、作戦を実施してください。あと一隻なんだよ。なんだ甘いな、そんな踏み込みでは。よかろう。よがじきじきにネルソンタッチ。ネルソンタッチ。いいか、その壁に立て。行くぞ。じゃあ、司法も魚雷もあるん。こっちでも働いてもらうか。あとは、相方。
強化して。いい船になるからさ。いいね。しびれるね。やっちゃいましょう。やっちゃいましょう。おお、このみなぎるパワー。もつき感激。もつき、負ける気がしないのね。あ、帰ってきた。作戦行動が終了したよ。お疲れさんです。なんだ、バケツ出ないのか。ネズミ、あ、そうだった、忘れた。忘れておりました。忘れておりやした。あ、ちょっと、戻る。やったで、またもう一回、もう霊界いってらっしゃい。ネルソン級戦艦一番艦艦隊機関ネルソン出撃するぞ。あと一回出せば、補給艦倒せば、任務終わるから。Enemies in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。数が少なくても精鋭だから。明日はね、結構出かけるところあるから。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。あ、いけない。ハグロにするの忘れた。あれか。艦隊追撃戦に移行します。もう交代してください。まあ、あら。ここはいい感じ。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。うん。ベロオーナーか。迷うな。Enemies in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。数が少なくても精鋭だから。あらあら何気にわびさびよね。オッケー。やっちゃったよ。逃さんぞ。シュート。もうやめてください。よし。艦隊追撃戦に移行します。行きます。もう降参してください。道中は反抗戦でもいいんだよ。酸素魚雷がダメじゃないからね。いい感じ。要は各艦がその責務を全うすることを期待する。続け。すいません。花粉症かな。余裕ではないけど勝破。ベロオーナーか。迷うな。貴様の指揮のおかげだな。だが悪くはない。キクワルジェや。たこ焼きか。やっぱりネルソンタッチ来ちゃうじゃん。なんか期待しちゃうんだよな。Enemies in sight。おのおの方。さあ、始めるぞ。あらさあ、やるわよ。あれいないぞ。あれ補給艦がいない。あれ補給艦がいないぞ。反抗戦でした。ネルソンタッチは不発。1しか出ない。うわ
でもダメージはないね。手法も魚雷も、あら、なんかむつきちゃんが手法も魚雷もあるんだよって言いながら、村雨出てねえじゃん。あれ、補給艦はどうなったんですか？あれ、補給艦どこだっけ？加賀でした。加賀も出んな。結構。ネルソンがちょっと、あれちゃいましたね。ミヨコさん、ネルソンね。この程度の傷は傷のうちには入らんな。まあいい。ズホ。そこは薄いからね。当たらなきゃいいのよ。ここは静かですね。なんかこう、手法も魚雷もある。どうしましょうかね、ネルソン取っ払って、旋回リシリュ出るわ。いい？ブレーウェクモア。小型が出るんだったらフランスのジュバフンメルフィー。ジュブフンメルシー。こういうのもあるのね。似合うかしら。セビアン。アミホ、いい季節ね。桜も綺麗だわ。そうだ、コマナテスト。花見というものをやってみましょうよ。ねえ。これで出るんじゃないかなと思うんですよ。なぜかっていうと、リシュだから。リシュ、フランス艦だから。頼んだぞ。いいぞ。まだ小型は掘れてないですね。まあ、リシリューも結構優秀やん。キャッハー。悪くはない。
つかまで通ったぞ。本当に困るんですけど。でもまだ中波。本当に困ったない。ああ、よかった。びっくりした。全然良くない。全然良くない。ああ、中波で耐えてくれた。いやー、中波で耐えてくれた。村雨さん、中波で耐えてくれた。よかったよかった。よし、80。頼んだぞ。頼んだぞ。ほな、黒潮や。頼んだぞ。ネーソンから反対にしたんだから、その分働いてもらうよ。よし。まあいいでしょう。こっち。はい、オッケー。同行線。危ない危ない。おー、危ない危ない危ない。まあ、村雨だったら大丈夫。で、卵焼きが仕留める。卵焼き。でも脇湯倒せたのは良かった。これで任務は達成されたな。まあそうなるよな。村雨ちゃんはもうちょっと頑張ってもらおうとして。え？お。はい、これでバケツ1個ゲット。で、回収だ。よし、走行が。まだこれは火力大す。とりあえず空母系が出るから、これで対空がガンガン上がるでしょう。まあ、というわけで今日はこの辺かな。じゃあこの辺で失礼します。お疲れ様でした。